たまチャンネル。こんにちは、おたまの藤田です。今日はおたまミーティング第3回で人気投票ナンバーワンになった食材を取り寄せてみました。じゃじゃーん、はい、有明水産の司祭です。これバラ干し海苔といって、私たち海苔っていうとなんとなくこう四角いね、板状のイメージがあると思うんですが、このバラ干し海苔、摘んできた海苔をそのままの形で、干したものです。でそうすると海苔の本来の旨味とかビタミン、ミネラルの流出を最小限に抑えられるということで、とっても美味しくて、私も実はすごい愛用してます。ちょっと開けてみましょうか。はい、この司祭ね、本当に旨味がたっぷりなんですけど、有明水産さんではこれ初摘み、一番海苔、一番摘みの11月に収穫するんですけど、一番摘みの海苔をこの司祭に使ってます。見てください、これちょっと見えるかな、出そうか。でバラ干しなんですけど、こんな感じで塊になってたりとか、こんなごまになってたりとか、こんな色です。結構黒いよね、紫色というか。有明海の海苔、なんで美味しいかっていうと、干満の差がだいたい5メートルから6メートルぐらいあるそうです。で、干潮の時に海苔が空気にさらされて、で日光に当たって、そのことで旨味が乗って美味しくなるんだそうです。このバラ干し海苔、ちょっと一つ食べてみたいと思います。いつも食べてるんだけどねいただきます。おいしいね、この口どけとじゅわーっとこう旨味が広がっていく感じ、このままおつまみにして食べてもおいしいんですよね、この司祭ってね。で、司祭と一緒にこんなものが入ってました。司祭の美味しいお召し上がり方ということで、今回はこのレシピを実際に7日間でやってみたいと思います。まず何からやろうか。結構ね、私オイルと合わせるの好きで、この司祭でもね、まだやってなくて、やってみたいと思ってるのはこれ、明太パスタ鉄板だよね、絶対ね。ちょっとこれを今日はやってみたいと思います。おお、綺麗になった司祭のリーフレットには、明太子と海苔はゴールデンコンビ、風味が引き立ちますと書いてあります。福岡というとね、明太子も名産ですね。同じ土地のものも合わせました。さあ実際に食べてみたんですが、明太子は味が強いので、せっかくの海苔の旨味風味が負けちゃうかなって感じです。ソースにも海苔を入れた方がいいかもしれないですね。2日目、焼き餅にのせてと香味サラダです。まず香味サラダ、オクラ、玉ねぎ、みょうがに海苔を加え、お醤油かドレッシングで柚子胡椒にも合いますとのことで、今回ドレッシング柚子胡椒で、オリジナルで作りました。玉ねぎは細谷農園さんの使ってます。そしてもう一個、焼き餅にのせて、フライパンでお餅焼けますんでね、香ばしい焼き餅が海苔の風味で一層美味しくなりますと、海苔、水とお醤油を加えてペースト状にしています。はい、食べてみたんですが、まず香味サラダなんですが、ちょっと玉ねぎの味が強いので、やっぱり味の強い素材は少しだけの方がおすすめです。オクラだけでもいいかもしれないですね。はい、そしてもう一つ、焼き餅にのせたものですが、海苔ペースト状にするととっても美味しいですね。これトーストにのせてもいいかもしれないです。バターとも相性良さそうです。3日目、きのことあさりのスープパスタ、いってみましょう。スープは醤油とお酒、水、バターを加えて、海苔は最後に入れますとのこと。もうきのことあさりと海苔と、旨味増し増しですね。はい、作ってる最中からとってもいい香りです。これほんと素材の相性それぞれいいですよね。アサリがない時はキノコのスープパスタにして海苔を入れてもいいかもしれないです。でスープにも入れ、追い海苔もしてダブルで楽しむといいと思います。4日目は、お茶漬け、おにぎり、納豆、いきます。
司祭もだいぶ減ってきました。まず納豆に混ぜてなんですが、今回ごま油じゃなくてオリーブオイルを混ぜてます。お米はストン農園のミルキークイーン炊きました。冷めても美味しいお米ですね。でお茶漬けなんですが、お茶でさっぱりと、もしくはだし茶漬けにしてもいいですねということなので、今回はだし茶漬けに、塩昆布と醤油で即席のだし茶漬けにしてみました。先に海苔茶漬けの方を試食してます。海苔はもうケチらずにたっぷりかけた方がいいです。でこれをきっかけに私たくさん海苔茶漬け食べてるんですが、わさびの方が合いますね。で納豆なんですけど、海苔の風味を邪魔しない油の方が私は好みです。ごま油も美味しいんですけどね。で海苔塊のまま入れる方がいいと思います。はい、この日はお夜食もです。おにぎりです。ご飯に混ぜ込むとゆかりご飯のようになり美味しいですということで、おにぎり2個握ってますね。結構海苔たっぷりめに入れました。おにぎり口の中に入れた瞬間にもう海苔の風味が広がってきます。でシンプルに白米とやっぱり海苔合いますよね。で海苔の旨味があるんで塩は控えめで大丈夫でした。さあ5日目に突入です。焼きうどんとほうれん草サラダ作っていきます。生のほうれん草にカリカリじゃこと海苔を加えますと、今回は、混ぜ込むタイプでサラダを作りました。はい、ここで司祭1袋を使い切っちゃいました。途中ね結構つまみ食いもしてたけどね、美味しくてついついつまみ食いしちゃうんですよね。はい、焼きうどんです。醤油味のソースに海苔の風味がよく合いますと、普通通りの作り方、かつお節と醤油で海苔は後掛けにしてます。それではほうれん草サラダから食べていきましょう。口に入れると風味広がるんですよね。オイルとの相性ほんと抜群です。今回混ぜ込んだんですけど、海苔後乗せでもいいと思います。で焼きうどん、かつお節がね結構強いので、かつお節控えめにして海苔多めの方がいいかな。で醤油を使う料理合いますよねやっぱりね。6日目です。海苔チヂミと海苔玉スープ。コンソメスープを塩で整え、溶き卵と海苔を加えるだけ、お子様にもおすすめですとのことで、ネギも散らしてますね。コンソメじゃなくて鶏ガラスープの素で作りました。そして海苔チヂミです。手で揉みほぐした司祭を生地に加え焼きます。お好みでポン酢でどうぞとあります。山芋すりおろして生地に加えて、一晩寝かせたものに司祭を加えました。はい、海苔チヂミなんですが、本当ねこれ濃いタレよりもポン酢が合いますね。でこんな少ない材料で大丈夫かなと思ったんですが、海苔の風味が本当に生かされてて美味しいです。海苔玉スープはふわふわの卵とこの海苔の口どけが絶妙にマッチしてるんですよね。でスープだけじゃなくて卵焼きとかオムレツとかそういうのにも合いそうです。さあいよいよ最終日です。温かいそば、まあ、真夏ですが温かいそばいきます。刻みネギと大根おろし、とろろなどを加えてもうどんやラーメンにもとのことで、今回丹波山クラブの舞茸だしからめんつゆも作りました。さあ実食も最後です。大根おろしとかとろろも海苔に合いますよね。でお蕎麦なんですが、あったかい方が海苔の風味を感じやすいかなと思います。で海苔が麺にこういう風に絡むので、麺類全般美味しいと思います。海苔塩ラーメンなんかもいいですよね。はい、ということで7日間、このリーフレットに書いてある12品目やってみましたが、司祭はですね1袋とあとちょっと使いました。こうやって7日間ずっとね司祭食べ続けてきたんですけど、なんていうか飽きないというか、もっと食べたいみたいな、次の食事が楽しみみたいな感じになってました。なんかねこの今まで海苔ってどっちかっていうと添え物というか飾り物みたいなイメージが私の中ではちょっと実際のところあったんですけど、この司祭はメインになる料理なのかなと思います。はい、一番美味しいやつ一番美味しいやつね、そのまま食べるじゃあ1位発表しましょう。1位は、これです。ほうれん草サラダ。私もねお家でもよくやるんですけど、オリーブオイルとかオイルとの相性がすごく司祭いいなと思います。でドレッシング代わりにしてたりとか、あとは癖のない油が相性いいので、アマニオイルとかそういったところと合わせるのがめちゃくちゃ美味しいなと思ってます。
今回ほうれん草だったんだけど、うちだと水菜とかネギをちょっとね湯通ししたやつとか、そういったものでも美味しいかなと思います。あとは意外なところでは海苔チヂミとか、あと焼き餅、この辺おすすめかな、美味しかったなと思います、やっぱりねどうしても海苔の風味が生きるやつの方がいいかな。あと鉄板はやっぱりおにぎりとかお茶漬けとそばも好きかな。ということで7日間チャレンジ終わりました。皆さんも海苔楽しんでみてくださいね。司祭楽しんでください。それでは。